大倉翔之介、スズメライダーが行く。いいよ。このコーナーは結城あゆみワールドアカデミーの提供でお送りします。皆様こんばんは。パーソナリティの結城あゆみです。このコーナーでは重要無形文化財総合指定保持者、能楽師囃子方大倉流大鼓、大倉翔之介さんをアンカーマンに迎え、日本の伝統文化に関わる人、物、ことをご紹介してまいります。さて皆様、本日も初台にあります代々木能舞台公開収録の模様をお届けいたします。本日は特別編として、まずは代々木能舞台ご当主の観世流指定方能楽師浅見慈一先生との対談をお送りします。それではその模様も続けてお楽しみください。どうぞ。皆様、プロトコールマナー講師結城あゆみです。本日は代々木能舞台にて観世流指定方能楽師浅見慈一先生にお話を伺います。浅見先生、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。さて本日も本当にね、素晴らしい、あの気持ちの良いね、はい、能舞台なんですけれども、はい、ありがとうございます、はい、この能舞台がどんな特徴があるのかというのをぜひ伺いたいと思っております。はい、ここの舞台はですね、京都の西本願寺の北能舞台を、基本にして作られている舞台で、まあ、一言で言うととても簡素にできています。なるほど、はい、一番分かりやすいのは、はい、能舞台の柱が立ってまして、その柱の間に梁が通ってるんですけども、はい、その梁が、能楽堂の舞台は2つあるんです、で2つあって、下の梁のことを水引き張りっていうんですけど、水引き張り、はい、でその水引き張りと元の梁の間に蛙股という透かし彫りが普通ついてて、あ、はい、まあ、それがあの装飾的になってるんですが、とてもあの舞台を豪華に見せる形になるんです。なるほど、はい、これがですね、あの西本願寺の北の舞台もその水引き張りがなくて、はい、でないということはそこの間の蛙股もない、ない形になってて、そうですね、無駄な装飾がない舞台ということになります。なるほど、はい、素晴らしいですよね。それももうずっと受け継がれてきたもの、はい、それをね、はい、同じように作られたということなんですね、はい。もこう見るのがまだ慣れていないという方に向けて、あのこういった能舞台がどのようにできているのかというのをお聞きしたいのですが、うん、はい、まあ、建築的なことになりますけども、はい、あの上を見てもらうと屋根が船底型になって、はいはい、それから私たちがいるところの上も斜めになって、そうですね、でここには鏡板という板があって、はい、松の絵が描いて、はい、あのこういうふうにして、はい、楽器の演奏する人たちが正面向いて座ってるんですけど、はい、大鼓とか小鼓というのが鳴らすと後ろに響くそうなんですよ。なるほど、でその後ろに響いたものが屈折しながら、お客さんのところまで届くように、そういう、 こう音響効果があるようになってる、計算されているということなんですね、はい、それがあの能舞台が作られた当時からそういうことが考えられて作られてたっていうのはすごいこと。そうですか、はい、そしてあのこちらの能舞台様は、はい、こう少しあの私から見て右手ですね、うん、こちらが非常に美しいお庭になっているのですけれども、そうですね、すごく珍しいことじゃないかと思うんですが、はい、本来であれば、はい、あのここは脇床という部分なので、そこにあのお客様が入るようになってるわけですね、はい、で、まあ、そこを中庭として自然光が入るようになって、はい、小鳥の声が聞こえたりとか、はい、秋になると、虫の声が聞こえたり、そういうあの自然なあの、はい、音を聞きながら能を見ていただけるということがもう特徴になってます。あ、素敵ですね、はい、ありがとうございます。ぜひね、また機会がありましたらこの続きを伺いたいと思います、はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。
おー